い、皆さんおはようございます。巡行の石積みにやってまいりました。じゃあね、ちょっと早速始めていきましょうね。はい、じゃあやっていきましょう。ちょっと波激しいな今日。なんでしょう。いますけど、すごい、もうすでにかなり水没してます。なんでしょうね、争いじゃないの。ウグかな、もしかして。やっぱね、ちっちゃいね。ここね。オッケー。あと、ちょっと、気持ちですね。ここってところにいると。ちょっと会えました。ちっちゃいグラス。最近こういう朝バネの釣りがお気に入りになってて、ちょっとマンネリ化しちゃうかもしれないですけども、まあ家からもねちょっと遠いってことでなかなか来れない距離ではあるんですが、もしかしたらね定番コースになるかもしれない。特に夏のね、音沙汰ないですね。一匹目からなんかいそうなとこにいないな。こことかすごいいそうなんだよ。やっぱもうちょい大きいんでしょうね。厳しいね今日ね。今日は銀行すらいないもんね。一発でかいのガツッと来ないかな。ちょっと ほら来た。はい、久々、ちょっと大きめだね。17くらいですね。はい、17センチ、ちょっと大きめですね、この辺にしては。はい、ありがとう。ゴロまた来た。はい、何匹目、3匹目。はい、ちっちゃめね。12さんね、ありがとうさん。ちっちゃいのしかいないのかな、やっぱりここ。これまた来たよ。ズンズンと当たりました。インポ、土壌みたいなインポでした。インポ勝手に食いついてきました。やっぱここにいる魚は小さいですね、みんなね。インポも含めてね、釣れないよりはいいですね。ちょっと決めたね。これも重要なんだから。ありがとうさん。がっつりあたり来ましたね。
の貧乏、この辺のね、どうやってもいそうなところにいないんですよ。ここも絶対そうですよ。おい、痛い痛い痛い、やっぱり痛い。ちっちゃい、いそうなところにいましたね。もう12センチ。はい、ありがとうさん。あれだ、なんでしょう、今ちょっと大きめでした。おっと、当たるわけない手で板が当たりました。引いた頃に戻ってきました。あまり引いてないか。これからもどんどん引いてくるはずなので。ほら来た。正解1匹目。15ですね。はい、ありがとう。あ、ちょっとずつ引いてきて、釣りやすい水深になってきました。もうちょっと大きいの釣りたいですね。もうちょっとね、波が引いてくれると釣りやすくなると思います。ちっちゃいの。はい、ありがとうさん。大きいの釣りたいな、ここで。まあそのために来てるんですけどね。また潜られちゃったよ。取れた。ほら来た、ほら来た、ほら来た、ほら来た。はい、いました。いそうなところにいました。はい、ちっちゃいね。12、3だね。はい、ありがとう。ピンポちゃんでした。はい、ちっちゃいのでした。金庫多いですよ、ね、しかもちっちゃい。やっぱりね、ここはね、干潮に合わせて来た方がいいですね。やっぱね、魚がね、それほど奥に来ないんですね。ちょっとね、
大きいの方行けどね、少しは大きいの出そうな気がするんですけどね、やっぱねちっちゃいのばっかりですね。あとギンポね、ドロメ、やっぱ浅いところはねそんなんばっかりです。でもだいぶ引きましたね。でもね、でも完全に当たりなくなりましたね。じゃあちょっと暑くなってきちゃったし、長靴の中ぐしゅぐしゅになってきちゃったんで、そろそろ終わりましょうかね。前回は、干潮の状態で来ました。もっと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 引いてましたね。今日はねあまり風がなくて満潮というタイミングだったので、来てみたんですが、ご覧の通りねあんまり芳しくない。意外とねここね釣りやすくてお気に入りなんで、夏はねマリンブーツを履いて来ようかなと思います。まあ、6月初旬の頃からね毎週ね20オーバー釣ってたんですけど、今週は残念ながら釣れませんでした。18センチぐらいが最高だったのかな。はい、だいぶね暑くなるにつれ20オーバー出なくなってくるのかなってイメージがちょっとしてます。はい、じゃあ皆さんいつもご視聴ありがとうございます。動画が気に入っていただいたらね、グッドボタン、お気に入りの登録、チャンネル登録等々お願いいたします。じゃあまた来週ね。バイバーイ。